本日ねこのように大きく皆さんもたくさん来ていただいて、縁の下の力持ちではないですが全部手がけてくださった千春さんのお誕生日でございます。お願いしましょう。ではですね一言いただこうと思います。この後千春さんがもうすべてねやっていただいて花は